ポポルブフ第32章部族の人々の敗北。すべての部族の戦士が集まり、その数は何万人もいました。そして皆が神官たちの立てこもる町を目指して攻め上がっていきました。戦士たちは雄たけびを上げながら町の入り口に攻めかかりました。その時、神官たちは町の周りに置いた鍋の蓋を開きました。すると、おびただしい数の蜂が一斉に飛び出しました。蜂の大群は部族の戦士たちに襲いかかり、瞳を含む全身を刺しました。戦士たちは弓も盾も放り出してその場に倒れ、もがき苦しみ気を失ってしまいました。神官たちは妻たちと一緒に倒れている部族の戦士たちを棍棒で殴り殺しました。部族の戦士たちのほとんどは殺されたのでした。そしてほんのわずかなものだけが逃げ帰ることができたのです。こうしてすべての部族が降伏してしまいました。そしてバラも来て、バラも赤ぶとマフクタフの前にひざまついて頼みました。どうか憐れみをかけて私たちを殺さないでください。バラも来て、バラも赤ぶとマフクタフは言いました。私たちを滅ぼそうとしたお前たちを殺すのが当たり前だが、よかろう。これからずっと私たちの家来として私たちに仕えるのだ。このようにして神官たちは全部族を打ち破り、従え、暮らしました。そして娘や息子も生まれ、その人数も増えていきました。これらのことは今もハカウィツと呼ばれる山の頂での出来事でした。